はい、皆さんこんにちは、ゆりこです。今日もね、私の動画を見てくれてありがとうございます。本日はですね、松原庵さんという鎌倉のお蕎麦屋さんにやってきました。松原庵さんはですね、鎌倉駅から江ノ電に乗った由比ヶ浜駅という駅から徒歩3分くらいのところにあるお蕎麦屋さんなんですけど、私のかなりお気に入りのね、お蕎麦屋さんになっています。時々ね、観光客の方とツアーで松原庵さんに来たりすることもあるんですけど、お店の雰囲気とね、もちろんお料理も美味しいっていうところで、結構ね、お連れすることが多くなっています。今日ね、紹介するのは初めてだと思うんですけど、すごく楽しみにしていただければなと思います。今日みたいにね、本当に暑い時ってお蕎麦が食べたくなりますよね。あと寒い時かな。やっぱね、すごく暑かったり寒かったりするとすごくお蕎麦って美味しく感じるので、今日はついついね、お蕎麦を食べに来てしまいました。で、松原庵さんはこの店舗しかないんだけど、その他にいろんなね、姉妹店さんがあって、鎌倉でいうと青さんっていうね、お店が腰越っていう駅の近くにあります。あとはね、東京駅の近くだったりとか、軽井沢にも、姉妹の系列のお店があるので、すごくね、人気なお店になっています。お蕎麦の他にもね、パン屋さんを展開していたりと、結構ね、その人気のね、粉を使うね、人気なレストランになっています。この松原庵さん自体は今から多分もう15年前、20年くらい前にね、建てられたと聞きました。その時に、築ね100年のお家をね、改装してこのお店にしたっていうことなんですけど、今ね、皆さんが見ての分かる通り、もうなんか雰囲気が日本じゃない、日本なんだけどね、なんかすごい昔の感じですよね。すごい店内も広くてですね、どんな方が住んでたんだろうって思うんですけど、多分結構お金持ちの方が住んでた場所なんじゃないかなって思ったりします。すごくね、素敵な広いお庭があって、店内もね、すごく広くて開放的です。で、築100年を超える日本家屋ということで、店内に入るときは靴を脱いでからね、入る必要があるんですけど、なんかそこもまた日本っぽくて好きだなって思ったりします。なので今日はそんな松原庵さんをぜひね、皆さん楽しんでいただけたらと思います。ちょっとね、店内はね、喋れるかわからないので、もしかしたらアフレコになっちゃうかもしれないですけど、お蕎麦を食べるのが楽しみです。それでは店内に入りましょう。レッツゴー。ここからはね、ちょっとアフレコでお送りしたいんですけれども、やっぱり案の定松原庵さんでは喋ることができませんでした。今私は、ネギとね、わさびを入れています。時々ね、お蕎麦の上に直接乗せる人もいるんですけれども、基本的に日本ではこのようにタレの中におネギやわさびといった薬味を入れて食べます。蕎麦がね、大好きな人は蕎麦だけで最初に食べる人もいると聞くんですけど、私はね、普通にタレをつけてから食べることが多いです。松原庵さんでは店内でね、蕎麦の職人さんが蕎麦を打っています。なのですごくフレッシュで美味しいお蕎麦を食べることができます。数日前にですね、信州の田舎そばっていうのを食べたんですけど、やっぱ私は細い麺の方が好きだなと思いました。こちらはね、天ぷらですね。はい、ところで今私はエビの天ぷらを持っています。この天ぷらはエビと三つ葉と、そしてイカの天ぷらだそうです。すごくね、サクサクしててめちゃくちゃ美味しかったです。天ぷらだけだと少しね、物足りないっていう時は、違うな、そばだけだと少し物足りないっていう時は、やっぱり天ぷらもつけたいですよね。天ぷらをつけるとね、ちょっとというか、かなり高くなってしまうんですけど、それでも美味しさには、お金をね、払わないといけないっていうところで、この日は2000円ぐらいのね、天ぷらそばを注文しました。そして天ぷらの食べ方はいろいろあると思うんですけど、ここではね、今お塩を持っています。ザクザクしたね、塩の塊ですね。
これを天ぷらにつけて食べていきたいと思います。はい、多分これはイカかな、三つ葉、どっち食べる？三つ葉、はい、三つ葉食べましたね。そう、この塩がねちょっとあるだけで全然美味しさが違うなっていう感じでしたね。すごく美味しかったです。正直言うとね、一人でちょっとこの天ぷらそばを食べるのはね、天ぷらが特に量が多かったので最後の方は結構大変だったんですけど、最初の5個ぐらい食べるまで本当に美味しくて超感動していました。で天ぷらを食べるとねちょっとね油っぽいので、やっぱお蕎麦がねまた今度食べたくなりますね。蕎麦をすすっていきます。で話は戻るんですけど、先日ね信州の田舎そばっていうのを食べた時にすごく太い麺だったんですね。でそれを食べて思ったのは、やっぱ私は細くてツルツルした水のようなねそばが好きだなと思いました。やっぱりお蕎麦って細くて水っぽくてスルッとね食べられるところがいいなって思うんですけど、結構ね田舎そばは太くて、歯がねとても疲れてしまいました。たくさんね噛む必要があるのでね。ということで今日はね久しぶりにまた細いそばを食べることができて幸せいっぱいです。日本ではねなぜかお蕎麦をね特に食べるときは麺をすすることが良いとされています。その理由はね調べたことがあるんですけど、蕎麦をねすすることで鼻から香りが入ってくる、蕎麦のいい香りが鼻から感じられるっていうところ、あとはね、音が大きいほど美味しそうに聞こえるっていう風に言われてるんですけど、ちょっとね不思議な文化ですよね。ただねもともとお蕎麦って多分、庶民の間で愛されていた食べ物だと思うので、気取って食べるというよりかはやっぱ豪快に食べる方が生きがいいみたいな風に思われてたのかもしれませんね。これは私の推理なんですけど、ただね蕎麦をねすすりすぎるのも良くないなと思っていて、時々すごい勢いでねすする人がいるんですけど、なのでちょっとそれだとびっくりしちゃうので、程よくねすするのがいいかなって思っています。麺をすするのはね多分すすったことがない人にとってはちょっと難しいですよね。なんていうのかな、舌と喉の裏での間に挟みながら上に滑らせるみたいな、ちょっとどういうことみたいな、ちょっと自分で言っててわけわかんなくなっちゃったんですけど、そうすするのは結構すすったことない人からしたら難しいかもしれませんね。そして私はねすごくたくさんあるこの天ぷらをひたすら一人で食べてるんですけど、これはね天ぷらをシェアした方が良かったかもしれませんね。単品で頼むと天ぷらはもっと他にも種類があって、トウモロコシのね天ぷらとかも食べられてすごくそれは美味しいのでおすすめです。ところで話は変わりますが、この日はねちょっと、DJI というね会社さんの、お仕事で私はこのお蕎麦屋さんにやってきたわけなんですけれども、最近はねたくさんのこういったお仕事をいただけてとてもありがたいなと思っています。いつもねインスタグラムを応援してくれている方は、私がね DJI さんの PR をさせてもらっているのを知っている人も多いかなって思うんですけど、DJI さんは本当に高い製品のクオリティで、普通にその PR をさせてもらう前から私はこのカメラを買っていたし、マイクもねすごくいいものだなっていうことは知っていたし、当然ねドローンも知っていたので、
まさかね自分が DJI さんのような会社の PR をさせてもらえることになると思わなくて、とてもね嬉しい気持ちいっぱいです。やっぱりねなんかの動画で見たんですけど、他社さんと比べてねその自社の研究開発っていうところに、重点を置いているところはすごくいいな。プロモーションよりもその研究開発に力を入れていたっていうところがやっぱりいいなって思いますし、最近はやっぱりねプロモーションにも多少力を入れて、私のようなねクリエイターにも、PR させてもらう機会をいただけてはいるんですけれども、その研究開発はおざなりにしてないってところがやっぱりいいなというかね、やっぱ毎年毎年新製品が出るけど対してねこう違いがないっていう製品とかも多分あると思うんですけど、それじゃあねただ消費者をね煽ってね買わせてるだけじゃないかって思うんですけど、やっぱね DJI さんしっかりね毎年毎年ねレベルの高い製品を完成させていらっしゃるのがすごいと思うし、何よりねやっぱりこの Osmo Pocket は超便利ですね。時々ねやっぱ私のフォロワーさんで映像を撮るのが好きとか写真撮るのが好きっていう方で、Osmo Pocket ねせっかく日本に来るから買ってきましたって人いるんですけど、めっちゃおすすめしています。こうやってね机の上に置いといてもすごく小さいので目立ちにくいし、こうやってね三脚でポンって置けるところがすごく便利ですよね。そして大きな画面なので自分がどういう風に映ってるのかっていうのももちろん見れるし、すごくね、ブログを始めたいって方にはおすすめの、機材になっています。何の話してるんだろうって感じなんだけど、全然これ PR とかではないです。はい黙々と食べてきましたが、ここでふと、私が今手に持っているのは蕎麦湯と呼ばれるものです。日本の伝統的な食べ方ではですね、お蕎麦を食べた後にこのように蕎麦のお湯をですねつゆの中に入れることが一般的です。この中にはですね蕎麦を茹でた後の、煮汁みたいなものが入っています。蕎麦はねうどんと違って小麦だけではなく、蕎麦のね蕎麦粉と呼ばれる粉が入っているので、すごくね栄養が多いんですね。なのでその煮汁である蕎麦湯にも栄養が含まれていると考えられていて、こうやって蕎麦の蕎麦湯でつゆを割ってスープのようにしてね飲むことが一般的だと言われています。だからね冷たい蕎麦を食べた後でもどんなに冷たい時でもねこうやってあったかい蕎麦湯を飲むと少しねホッとする感じがしますね。なかなか海外だと蕎麦湯まで出してくれるお蕎麦屋さんは少ないと思うので、ぜひね日本に来た時は冷たい蕎麦を頼んで最後の蕎麦湯まで楽しんでもらえたらいいのかなって思います。今私は蕎麦湯を飲みながら何を考えているのでしょうか。この時何を考えてたんだろうそう実はねちょっとこの動画が出るのがいつかわからないけど、もうヨーロッパへの旅行もね迫っていて、ちょっとねいろいろ仕事とかもあるので頑張らなきゃなって思っていたんだと思います。いろいろね正直言うと悩むこともたくさんあるけど、こうやって視聴者さんが動画を見てくれていつもねコメントとかで応援してくれるのは本当にありがたいです。本当にねいつも感謝しています。はい、そばをね無駄にしないように全部飲み切っていますねはい、完食しました。さあ、ちゃんとごちそうさまをねしてからね、外を出るのか、それともごちそうさまをせずに外に出るのかね、ちょっと皆さんで最後まで見守りたいと思います。ちょっとねこうやってね大きいレストランで一人で食事するのちょっと気まずいよね。はい、結局ねごちそうさませずにお店を出たというところで、今日のね動画はそろそろ終わってしまうんですけれども、このようにね松原庵さんの外観は本当に美しいですね。築ね100年を超えるこういった日本家屋にね、現代的なお蕎麦屋さん、すごくね、かっこいいお蕎麦屋さんが入ってるっていうところでね、すごくねここは
ここでしか味わえない経験ができる、ちょっと高いんですけどね、すごくおすすめの場所になっています。皆さんも鎌倉に来た時はぜひ訪れてみてください。それでは次の動画でお会いしましょう。じゃあね。